こんにちは、もしもです。こんにちは、木下優香です。今回ですね、歴代パズドラ最強リーダートップ10ということで、まあ、完全に独断と偏見で、まあ、何をもってね、最強っていうのか結構ね、難しいところなんですけど、まあ、個人的にインパクトが強かったキャラを、まあ、10体、ランキング形式でね、紹介していけたらなと思います。まあ、割とね、あ、こんなキャラ強かったなとか、あ、このキャラ使ってたなとか、まあ、いろいろね、思い出すところもあるかもしれないので、まあ、当時の記憶をね、蘇らせて、まあ、見てもらえるとね、まあ、いろいろ思い出して、まあ、面白いんじゃないかなと思います。それではね、結構簡単になっちゃうんですけど、まあ、トップ10行きましょう。それでは行きましょう。第10位。かまど炭治郎。こちらのキャラは2020年に実装されたキャラクターになってます。まあ、当時ね、一番勢いのあるアニメといっても過言ではなかった鬼滅の刃で登場したね、キャラクターですね。まあ、個人的にはこのかまど炭治郎の登場によってさらなるね、インフレの加速、新しい時代が始まったなと。まあ、なんといってもね、この破格のスキル、リーダースキルですよね。なんとね、2ターンで1ターンの間、回復力と攻撃タイプの攻撃力が 1.5 倍。水と回復以外のドロップから火ドロップを4個生成と。まあ、これがね、2ターンなんで、まあ、リーダーフレンドで組んだりすると、まあ、ループできるっていうね。まあ、ここがめちゃくちゃスキル強かったですよね。まあ、学生もしっかりね、まあ、7C に無効貫通、悪魔キラーまであって、まあ当時主流だった裏修羅の限界ですね。まあ、それの裏魔門の支配者を楽々攻略できるパーティーが、まあ、初心者でもね、全然組めるような、そんな状況でしたね。いや、炭治郎はね、めちゃくちゃ強かったですね。まあ、お手軽なコンボ加算もできて、まあ、初心者から上級者まで、まあ、それこそね、鬼滅の刃でパズドラを始めた人でも全然使いこなせるリーダーだったんじゃないかなと思います。妹のねずことの相性も抜群で、まあ、両方引けたらなお嬉しいという風になってましたね。というわけで第10位。2020年のインフレを加速させたキャラ、かまど炭治郎でした。さあ、続いて第9位いきましょう。第9位は、エドワード・エルリック。2017年に実装されたキャラクターです。まあ、今回のね、ランキングには入れてないんですけど、裏飯祐介なんかもすごいね、強かったですよね。まあ、ただ個人的にはエドワード・エルリックかなりね、使ってたので、まあ、こっちをね、優先してランキングには入れてみました。まず一つ目、低い編成難易度ですね。まあ、これはね、さっきのかまど炭治郎と同様、編成難易度が低いっていうのは、まあ、誰にでもね、使いやすいリーダーということなので、まあ、そこもね、非常に優秀な点でしたね。で、扱いやすいリーダースキルなんですけど、まあ、HP ね、50% 以上でダメージを軽減、攻撃力3倍、4コンボ以上で攻撃力が上昇、最大4倍と、まあ、書いてあることがね、めちゃくちゃシンプルでかつ強いと。で、なんといってもね、サブにイデアルが入ってきたんですよね。まあ、当時ね、結構環境が多色寄りだったこともあって、まあ、イデアルがまあ1体もしくはね、2体入ってくるということで、まあ、さらにイデアルが強いというわけで、まあ、エドワード・エルリックのね、元々のリーダースキルの優秀さ、それにプラスしてイデアルのね、超優秀なね、スキル覚醒、これが相まって、まあ、裏闘技場なんかもね、サクサク勝てるような、そんな編成が簡単に組めましたね。まあ、ガチガチのパーティーを組もうってなると、まあ、イデアル複数体とかなってくるんで、ちょっと難しかったんですけど、まあ、比較的ね、低い編成難易度で、まあ、高難易度も勝てると、そういったキャラクターになってました。ちなみに自分が初めてね、裏闘技場をクリアしたのもエドワード・エルリックでしたね。いやー、めっちゃ強かった。というわけで第9位、エドワード・エルリックでした。さあ、続いて第8位いきましょう。第8位は、覚醒ミネルヴァ。使用されていたのは2014年ですね。まあ、今でもたまに使われてますけど、まあ、無効パといえば、まあ、自分は覚醒ミネルヴァかなと思います。まさにね、無効パの原点と言えるキャラかなと思ってます。で、最強のね、呼び声ってあるんですけど、まあ、これはね、当時かなりミネルヴァが強くてですね、まあ、リーダースキル、まあ、これはね、今、火と光と闇ってなってますけど、まあ、もともと一番最初は、火はなかったですね。光と闇の半減だったんですけど、まあ、だとしてもね、めちゃくちゃ強くて、まあ、ミネルヴァで行けばほぼ負けることはないんじゃないかっていうね、それぐらい言われてたんで、まあ、かなりね、当時は最強の呼び声が多かったですね。まあ、初見攻略とかもね、まあ、とりあえずミネルヴァで行こうみたいな、まあ、そういうね、風潮がありまして、まあ、困ったらとりあえずミネルヴァを使ってみる、そういったキャラクターになってました。自分がね、人生で初めて覚醒させたキャラもあるので、まあ、個人的にはね、思い入れが結構ありますね。まあ、見た目もね、すごいいいし、まあ、リーダーとしてもね、文句なしに強かったというわけで、第8位、覚醒ミネルヴァでした。さあ、続いて第7位いきたいと思います。第7位はラードラゴン。まあ、いわゆるラードラってやつですね。まあ、主に使用されていたのは2015年。まあ、多色最強のリーダースキルを持っていて、最大倍率が12倍と、まあ、当時としてはかなり高い倍率を誇っていましたね。で、まあ、ここが一番の強みだったんじゃないかなと思いますけど、まあ、30万門歩だったんで、結構ね、30万門歩貯めるの大変だったんですけど、まあ、逆に30万門歩ね、貯めてしまえば誰でも買えるっていうキャラだったんで、まあ、そこがすごくね、魅力的でしたよね。まあ、パーティーの編成難易度はめちゃくちゃ高かったので、まあ、よっぽど課金してる人でない限りテンプレ編成をね、組むっていうのは難しかったと思います。闇メタ、イシス、インドラの並びは今でもね、鮮明に覚えてますね。まあ、あれはね、すごいね、高級感があって、まあ、自分もね、作ってみたいなと思ってたんですけど、まあ、当時ね、あれを組める人っていうのは、まあ、なかなかごくね、わずかだったような記憶がありますね。で、まあ、そこでね、登場したのが
デブチョコボ、まあ、デブチョコボはっきり言ってね強くないんですけど、まあ、闇カーリーの、ね、代用として当時によく使われてましたね。まあ自分もねデブチョコボを使ってました。まあ今考えてみると全然強くないですけどね、まあ、当時はね代用だ代用だっつってすごいね喜んで使ってました。というわけで第7位ラードラでした。続いて第6位いきたいと思います。第6位はディアブロス。2017年に主に使用されていました、まあ、ただ結構ねディアブロスは息が長かったんで、まあ、2018年2019年とねまあ一応使われてはいましたね。で76番面無双と、まあ、これがおそらく記憶が正しければ初の 7×6 番面だったと思います。まあリーダースキルもね本当にシンプルで8コンボ以上でダメージを軽減、攻撃力が8倍と、まあ攻撃倍率こそ高くはなかったんですけど 7×6 番面の強みというものをね生かして、まあどんなパーティー、まあどんなキャラと組んでも強い、まあそんなリーダースキルになってましたね。まあスキルも重めのグラビティだったんで、まあ割と刺さるところには刺さったかなという印象ですね。まあというよりはリーダースキル、まあ誰と組んでも強かった。まあ例えばアヌビスとディアブロスとかね、まあディアブロスの倍率が低い分をアヌビスで補うみたいな、まあそういう編成もありましたね。で超簡単なリーダースキル、もう本当に8コンボするだけで最大倍率が出るので、まあ、7×6 番面、まあ、よっぽどねちょっと、まあ、パズルが心配だなっていう人以外は、まあ、誰でも簡単に条件が満たせると、まあ、とても優秀なリーダースキルでしたね、まあ、そんなに、ね、編成難易度が高くないパーティーでも76番面にすれば強いということで当時ね結構使われてましたね。ディアブロスはかなり息がね長く続いたキャラの一人です。というわけで第6位ディアブロスでした。続いてね第5位いきましょう。第5位はこちらコマさんです。2019年に主に使われていたキャラですね。まあ、コマさん出る前は、まあ、結構強いんじゃないっていうぐらいの雰囲気でしたけど、まあ、いざね実装されてみると、まあ、貴族性最強のサブと言われたね、ゼラがいたり、まあ、とりあえず2枚ゼラ入れとけば強いみたいな、まあ、この時は本当に貴族性一強の環境で、困ったらゼラのハウリングストーム。まあ、そんな感じの環境でしたね。まあ、これは間違いなくコマさん一強時代だと言っても過言ではないですね。まあ、この辺はね、本当にコラボラッシュがひどくてですね、パズドラこのままで大丈夫かってね、思ってた記憶があります。ドロップをね、5個以上繋げて消すだけで、軽減がね、貼れるというのも、魅力的でした。まあ、突破力もねしっかりあるし耐久力もあると、まさにね最強のリーダーでしたね。というわけで5位コマさんでした。さあ続いて第4位いきましょう。第4位はこちら闇メタ。2013年によく使われてましたね。まあ、リーダースキル 80% 以下で攻撃タイプの攻撃力が4倍ということなんですけど、まあ、今更ね見たら4倍ってめちゃくちゃ低いように思いますけど、まあ、当時ね 80% 以下っていうもう本当に、ね、簡単な条件で、まあ、これだけの倍率が出せるっていうのは、まあ、非常にねお手軽なリーダーだったなと思います。まあ、覚醒ゼウスなんかもいましたけどね、あいつは HP 満タンじゃないと、まあ、そもそもね倍率が出ないということで、まあ、先制ダメージに弱かったんですけど、まあ、闇のメタトロンはねそれも補えて、でかつね倍率も16倍と、まあ、非常に強かったですね。まあ、このねイラストその高級感も相まって、まあ、フェス限星6なんでね、まあ、そうそう手に入れられるものではないと、まあ、いうことでね、まあ、自分もねすごい闇メタを狙って何回かね引いてみたんですけど、まあ、全然出ないと、まあ、結局ね闇メタは引けたんですけど、まあ、引けた頃にはもう闇メタの時代は終わってましたね。まあ、これはもうパズドラあるあるなんで仕方ないですけど、まあ、環境が終わるとなぜかポンポン出てきますよね。まあ、サブにはアレスとかハンゾーとかがよく入ってましたね。で非常に強かったです。というわけで第4位闇メタでした。さあ続いて第3位いきましょう。第3位はこちらヨグソトース。2017年に流行ったリーダーです。まあ、インパクトだけで言ったらもうね、トップレベルですごかったですね、このキャラは。まあ、破格の高倍率って書いてありますけど、まあ、本当ね、その通りで、光をね、2コンボ以上繋げるだけで、最大攻撃力324倍をね、叩き出せると。いや、とんでもないリーダーが出てきたなと思いました。まあ、本当にね、一強と言っても、まあ、過言じゃないぐらいヨグは本当に使われてましたね。まあ、初見はヨグソトースで、まあ、とりあえず行くみたいな。まあ、ほぼね、負けなしのパーティーが組める本当にね、強いリーダーでした。サブの編成難易度もね、そこまで高くなくて、まあ、アポカリプスとか、まあ、アバロンドレイクとかね、まあ、その他、まあ、光を生成できるキャラがよく使われてたイメージですね。まあ自分は当時ね残念ながらヨグソトース引けなかったんですけど、まあ友達でねヨグソトース持ってる人がいて、まあ使わせてもらったらねめちゃくちゃやっぱり強かったんで、やっぱねずっとね欲しいな欲しいなと思ってました。やっぱリーダーフレンド324倍のね圧倒的火力は憧れましたね。まあ高難易度ダンジョンも楽々攻略していけるような、もうそんなにすごい強いリーダーでした。でまあ後にねこいつ100万モンポで販売されることになるんですけど、まあその頃にはちょっとヨグは落ち着いたかなって感じですね。まあ出た時のインパクトだったり、まあサブの、ね、編成難易度が割と低かったこととか、まあ、100万モンポでね売られたりと、まあ、個人的にはねインパクトが強かったリーダーキャラなんでこの順位に入れました。さあ続いて第2位いきたいと思います。第2位はこちら覚醒ゼウス。2012年に実装されたキャラクターです。まあ、主に使われてたのは2012年と、まあ、2013年の前半ぐらいですかね。まあ、それまでね、リーダーでよく使われてたのは、ヴァンパイアロードとか、あとはエンシェントドラゴンナイトとかですね。まあ、自分がパズドラを始めたのも、このエンシェントドラゴンナイトぐらいからです。で、リーダースキル、HP 満タン時に攻撃力が3倍ということで、HP が満タンならそれだけで3倍出ると。特にね、めんどくさい縛りもなく、めんどくさいパズルもなく、まあ、お手軽にリーダーフレンドで9倍出せるということで、まあ、これは非常に強いリーダーでした。まあ、ただね、一つね、難点があって、こいつめちゃくちゃ入手
殊難易度が高くてですね、ゼウス降臨に勝てるのはほんの一部のね上級者プレイヤーだけだったので、そこがね非常に問題でした。もうゼウス降臨に最適なリーダーはゼウスっていうね、もう本当に皮肉な話ですよね。何回もねコンティニューして、まあ、やっと手に入れた先にこのね強いリーダースキルと、なかなかねロマンのあるキャラクターでしたね。もう本当にダンジョン難しくて全く勝てなかったんですけど、まあ、なんとかコンティニューしてみたいな、まあ、今のパズドラにはねあんまりないようなスタイルのダンジョンでしたね。できればスキルマにしたいと、まあ、いうことで、まあ、奮闘している人たちがたくさんいたんですが、まあ、スキルマかなりきつかったですね。本当に有名なプレイヤーとかもうガチでやってる人以外は、まあ、結局ねスキルマができずに終わったりと、本当にスキルマ無理問題はありましたね。というわけでね、めちゃくちゃ難しいダンジョン、まあ、コンティニューしまくって手に入れた先にこのねすごい強いリーダースキルがあったということで、まあ、まさにね最強キャラなんではないかなと思って、まあ、第2位覚醒ゼウスでした。さあ続いていよいよ第1位の発表です。第1位は極芸師。2015年に主に使われていたキャラクターです。手間崩壊の原点もパズドラのインフレをね一番加速させたキャラと言っても過言ではないと。お手軽49倍っていうのは回復の2コンボ以上で攻撃力が7倍ということで、まあ、リーダーフレンドでこれを組むと倍率が49倍に跳ね上がると。当時このリーダースキルはねめちゃくちゃ破格で、まあ、何色も組んだり、まあ、コンボをねめちゃくちゃ組んだり、めんどくさいパズルをしたり、まあ、そんなことをしなくても回復の2コンボをするだけで攻撃力が7倍出ると。もうね本当にね意味わかんないぐらい強かったですね。まあ、こいつのね犯した罪といえば、まあ、当時ね結構難しかったゴッドラッシュをね楽々周回したり、まあ、出たばっかりのね全く育成してない極芸師で、まあ、デビルラッシュをね攻略できたりと、まあ、ほんとね数え始めたらキリがないぐらいね本当に多岐にわたる犯罪を犯しました。でまあ負けました、このダンジョンむずいなってツイートすると、まあ、リプ欄にねそれ極芸師でよくねっていうリプが湧くぐらい本当にね極芸師は破格のリーダー性能を誇ってましたね。まあ、こいつがいなければね後の覚醒ラーとかも少しね倍率は抑えられてたかもしれないし、まあ、そこまでねインフレが加速することもなかったんじゃないかなと思います。まあ、ある意味ねこのキャラはパズドラ界隈屈指のね黒歴史キャラと言っても過言ではないかなと、まあ個人的にはね思いますね。まあなんかリーダーフレンドね極芸師でサブにね4体パンドラ詰めるっていうね頭の悪いパーティーもねちょっと流行ってましたけど、まあ特にね環境を変えたキャラの筆頭でもあるので、これは文句なしで1位の最強リーダーなんじゃないかなと思います。というわけで1位極芸師でした。はい、というわけでね、いかがだったでしょうか。まあ、その当時ね、結構暴れてるキャラばっかりでしたよね。リーダースキルがね、めちゃくちゃ強いっていうのはもちろんのこと、パズドラをやってる人にもね、やってない人にも、まあ、極芸師なんてそうですよね。パズドラやってない人でもね、名前知ってるぐらいですから、まあ、それくらいね、インパクトのでかかったキャラを個人的にはね、10体集めてみたつもりです。まあ、なんかね、こいつも強かったよとかあればコメント欄にね、まあ、なんでもいいんで適当に書いちゃってください。まあ、パンドラとかもね、強かったよね。まあ、まだまだね、入れてなくて、めちゃくちゃね、強いキャラたくさんいるんで、まあ、またね、別の機会に、まあ、一気にね、紹介していけたらなと思います。というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録をしてってください。バイチャッアディオス。